デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。HP EliteBook 840G5 の BIOS にアクセスする方法をご紹介します。まず、ノートパソコンの電源を入れ、すぐに F10 キーを押します。これにより、BIOS セットアップユーティリティに入ることができます。次に、BIOS メニューが表示されます。ここでは、様々な設定を確認したり変更したりできます。特に、起動順序やセキュリティ設定が重要です。起動順序を変更するには、メインメニューから、ブートタブを選択します。ここで、起動デバイスの優先順位を設定することができます。USB デバイスやハードドライブを優先させることができます。設定を変更したら、必ず、変更を保存して終了オプションを選択し、設定を保存します。その後、ノートパソコンは再起動します。このプロセスが難しいと感じる場合は、ご自宅での集荷と配達サービスを提供していることを覚えておいてください。修理や設定変更が必要な場合、専門家があなたの元へ伺います。次に、内部のクリーニングについて説明します。ノートパソコンの冷却性能を維持するために、内部のホコリを取り除くことが重要です。まずは、必要な工具を用意します。ドライバーセットとエアダスターが必要です。裏蓋を外すために、底面のネジを外します。この際、ネジの種類を覚えておくと、再組み立て時に役立ちます。裏蓋を外したら、内部を慎重に掃除します。エアダスターを使ってホコリを吹き飛ばします。また、これを行う前に、ノートパソコンの電源を切り、バッテリーを取り外すことを忘れないでください。安全が第一です。修理前の見積もり提供も行っておりますので、気軽にお問い合わせください。これらの手順を踏むことで、HP EliteBook 840G5 のパフォーマンスを向上させることができます。デバイスの修理が必要ですか？無料診断を提供しています。ご自宅まで集荷、配達いたします。電話や移動は不要です。修理前にお見積もりをお送りし、承認いただいた場合のみ作業を進めます。簡単、透明、そしてプロフェッショナル。リンクは説明欄にあります。